アイクアンタオシェンユアンビライホーホーリーテンプルインブリーフ。アイクアンタオシェンユアンビライホーホーリーテンプルの紹介は簡単です。ESZ 新パビリオンと弥勒菩薩の建物の外観。5、下げテンプル近くには SH。EZ ビレッジジェンアンテンプルナショナル台南ユニバーシティオブザアーツシャントウレザボアーシーナリーディストリクトヘブンプラットフォーム、サスペンションブリッジフロア12345、地下室とキッチン、大グルーム5下げがあります。寺院は建設中であり、5つの偉大な菩薩を奉献する。2009年に完成して使用を開始しました。教会の真実を発展させるために、外国の寺院タオ社会のキャンペーンの写真友情のお祝いの活動を訪問してリンクするために重要なウェブサイトタオ社会を簡単に先を見据えるためにビラの風景。世界的に有名な製品のおとぎの国に似ています。製品の名前はポルオミ。特徴。反射違法ホーリーテンプルは、建物を非常に壮大にするために建物に申請することが合法です。建物の外観は中国の伝統的な宮殿タイプです。タオのメンバーによって設計され、誠実で同心円状に TSZ 新パビリオン、マイトレイヤが、連を設立しました。真実を入力するフィリピンのダオメンバーのドアと、寺院のドアと歌の特徴をペアで選択するタオ社会の寄付によって建設されました。聖なる地域と賢者の場所、3600人の賢人、48000人の賢者がここにいます。5聖寺テンプルによって奉献された5つの偉大な菩薩は、偉大な愛、偉大な共感の心、知恵、偉大な願い、偉大な行動の菩薩と呼ばれています。近くには、弥勒国立大学の CTZ ビレッジジェンアン寺院があります。芸術、ウーシャン島貯水池風景地区、天台、吊り橋イーホ聖なる寺院の創設者は陳長老、死後、正義を守る偉大な不滅と名付けられた、であり、彼の故郷は石天町摂村です。1階の層。宮殿にある大きな木彫りのブッダは、数千年前の弥勒仏、至高仏、石種類因菩薩の超自然的な木で彫られています。創始者、弥勒菩薩、チャンソー主教、スエンソー主教の写真菩薩の三賢者の写真、チャン大長老、チオー、シェン、チェン大長老、内外の聖なる寺院、タオ社会のキャンペーンの写真政治レクチャー S、レリック1階に読書の教室があります。伝統的な音楽教室の教室船員コーラスグループ教室4年生の大学セクションコースの残民クラスの教室タオデスートラを実施するクラス。子供の読書の教師のための育成の講義。氷点大学セクションの真実の英語研究のクラス64世代のオフィスと友情ホールのマスターを啓発するタオ。オサムの木版が写真多くの人々の愛と願いの集会1階にはタオ社会の文化のペアの歌が含まれています。先天性の母、全能の神を伴う9匹のドラゴンの彫刻と超自然的な亀とドラゴンホースの彫刻と真実の言葉と人々に善行をするようにアドバイスする写真2階345両。東側と西側のウィングルーム忠誠心。親密な敬虔さ、慈悲、優しさ、信頼、正義、調和、平等を備えた8つのユニット各タオ送信バスターには休憩室があります。地元の同郷セミナーでのクラスのキャンペーン順序のカタログは、リオウ TZU タンジングの AI、シアンユニ、T クラス、文化的エチケットのクラス、
シャーンチング、大人、読書教のクラスを参照してください。子供。読書のクラス経典、啓発のクラス知恵、助けるための合成のクラス、菜食主義の才能のための最高の等級のクラス、スピーチトレーニングのクラス、菜食主義の食事料理のクラス、はい、シャ